じゃあその鎌子と瀬の門ってところが親子の周りを気をついてる。ああ、なんか気がついてるつもり。まあ誰が来てもこいつで受けて立ってやろうじゃねえか。藤谷、俺は真剣に話してんだよ。今の親子はお前が右向けば右向く。つまりお前次第で俺たちに負けるんだ。俺じゃなかったのかもな。